リブウェイで活躍されている木村拓実さんの演奏を始まります。で、読んでいただいていると思いますけど、10歳より独学でリブウェイを始められまして、2006年第1回全日本リブウェイ音楽コンクールでは準グランプリを受賞し、そして2007年にアメリカのノースカロライナ州で行われた国際リブウェイ大会第34回インターナショナルウィスルーズコンベンション D カテゴリーではポピュラーのクラシック部門と共に1位を獲得し、日本人初の総合優勝を果たされたそうです。そして帰国後はソロ活動のほか CD の制作、また、いろいろな様々なミュージシャン、オーケストラと共に共演されているそうです。では拍手で。Thank you.